はい、ガッテン J ブロー行きましょう。エドワー・ティムポさん。最近、昔の歌がカラオケで流行っているそうですね。会社の飲み会で歌われる、工藤静香さんの MU5 の、うん、色っぽいという曲なのですが、先輩の大塚彩子さんが歌う歌詞が、ちょっと違うように感じます。カラオケの画面がよく見えず、これで合っているのでしょうか。違うところがあればぜひ教えてください。言えないのよ。言えないのよ。言えない金ならどれくらいあるかわからなく溢れてる。私シーンはおしゃべりだわ。隠した金ならパパには後から後から振り込める。私意外と親孝行だわ。 なのに、ジートだけはテコキになる。あなたたちに、払う金は一円もない。テコキテ通じャー、かすかに。色っぽい。テコキって通じやそういう仲に。なりたいわ。テコジー、育児なしね。テコジー、寂しがりね。なるほどな。えー、また俺に歌えと。<laughs> もう、なんかこれがトレンドになってきたよ、俺に歌わすのが。なんでこの歌のタイトルはさ、そのまま無言色っぽいやのにさ。歌手名が工藤静香の、工藤の。 字を変えてんの。これ出だしどんなやったっけ出だしだけがようわからん。言えないのよ。なんかどんなメロディーやったっけこれ言えない。なんかそんな感じや。なんだ、めっちゃ愚ぼいやわ、出だしだけ。言えないのよ。言えないのよ。言えない金ならどれくらいあるかわからなく溢れてる。私心は おしゃべりだわ。隠した金ならパパには後から後から振り込める。私以外の親孝行だわ。次が B メロはロ、呂やなのに、じっとだけは手コこになる。 あなたたちに払う金は一円もない。全然覚えてない、B メロは。てこきで通じ合う。かすかにうん色っぽい。てっこきで通じ合う。そういう仲になりたいわ。 て、こじ、くじなしね。て、こじ、さみしがりね。違うところがあればぜひ教えてくださいって質問やねんな。これ、大喜りやな。うん、もう大喜りにしといたら文句よりするじゃないしすな。えー、大塚彩子さんの話なんだよ、あくまでも、これは。うん。えー、B メロが全然覚えてない。くみッきーさんやないけ <laughs> 誰か思ったら。<laughs> こんばんは、昭和のカいエケブーム来てますね。工藤さんの歌詞はそれでいいと思います。ちなみに私は、アンリさんの、<laughs> 棚上げが止まらないが好きです。それと父が言おうと、長渕剛強さんの、 ふくなてこじゃねえ。毎週がやる。砕けた感じですけど、どの曲もぐっときますね。カラオケ楽しいです。あんりさんの棚上げ。I can't stop the 棚上げこらえきれず、棚上げが止まらないなんや。そういう感じか。 え、ろくなってこじゃねピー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 。な、長渕の歌って、な、同じような曲がおいしい。なんかいろいろ混ざってさ、なぜ、ろくなってこじゃねーあの、要するに。ピーピーピー、ピーピーピーか。この前のメロディーどんなやったか忘れてしまった。え、ピー、どこにしくて、うーん。 うん。うんうんわかん。サビのどんなやつか忘れてしまった。うん。彼女はそういうお店で11億円稼いで借金を返すべきと。ほんまやんね。まだいけろやんな。うん。余裕で30代の人と、人とかいるからな。うん。それでいいと思いますよ、俺も。うん。えー、カナさん,、うん。昭和の歌がとても流行ってますね。歌詞は合ってますよ。<laughs> この歌は私も大好きでよく歌います。言えない金が溢れてると、フレーズは、 物欲と感情の矛盾を強調し、ジートだけは手こ気になるという表現で、ジートの対人関係が実は多大なストレスになっていて、転がしているだけというモラスに描写。<laughs> 払う金は一円もないという姿勢が私利私欲の強さを強調し、損得感情でしか、 他人には依然、依存しない考えをしさ、全体的に色っぽさとユーモアが絡み合った名曲ですね。私は中森明菜さんの、飾りじゃないのよ、終始は <laughs>、私はよく嘘泣きするで始まるやろ。出だしは。飾りじゃないのよ、終始は、やろ。じゃあ、飾りじゃないのよ、終始は、<laughs> やろ。<laughs> 要するに <laughs>。 はっはっはーのところがため息なんやろ私は嘘泣きばっかりするやろ。<laughs> あやがため息。えー、小鉄さん冷えるな。もううっさいだったら来んなうん。冷えるんやったら来んなお前の、お前のこのコメントが冷えるわ。うん。もう、っていうことでした。もう一個言っとこうか。だったら来んないや話、ね、だったらもうすぐ F、バックボタン押せんよねな。 えーもうそういうしょうもないマジレスにしてもしょうもなすぎるわうん次大喜利屋って書いてんかなああこれ回答1個ついてんのかちょっとなんか嫌な予感がするなえー次のやつ先日あやてこ日記なるライブ配信で前髪大津あやかが私はこの前髪で嘘をつくという曲を披露していましたアーカイブがないため配信を見ることができませんでしたどんな歌詞だったのでしょうか ごめん、俺、これの、私はこの前髪で嘘をつくの、元ネタが全くわからへんので。<laughs> 何が元ネタなのか全くわからないんで俺。歌いませんわ、俺。答えが出てたとしても。え、これ元ネタなんなんちなみに。なんていう曲が元ネタ俺には全くわからへんんチャゲアスの曲そんな歌あったっけ、チャゲアスで。全然わからへん俺。 聞いたら思い出すんかなわからんよね、TMK さんは。見てみる、ギューリーオールスターズさん。僕はこの目で嘘をつくが全然わからんよ、俺。うん。全くわからんちょっと、だから歌えへん。適当に俺がメロディーつけるわ。曲名、私はこの前でどう嘘をつくです。<laughs> えー、全然わからんよ、俺。 予習しとけばよかったね。うん。で、俺が、俺も作曲家の端くれやから、この歌詞を見て適当に歌ってみるわどこが A メロで、どこが B メロで、どこがサビかもわからん。これで一番なんかな。本気でこんなことできないよ。お金のメロにはまり込む。どうにも許されるわけないよ。あの金のことは言えない。 姉、ね、金の影は見せない。正当助成金をカピバラからめくられるはずはない。金のない通帳なんてあるわけないし。ただカピバラを黙らせたい。 ただえぬしんをだましたい。噂話だよ。そんな話はどう嘘さ <laughs>。人とごとのような前髪をしながら。ミンツク島の秘密のこと。ミンツク島のお金のこと <laughs>。だからあやかの前髪見つめたよ <laughs>。 だからあやかのバーコード見つめたよ。どんなに国民の瞳があやかを疑っても。あやかはこの前髪でどうそう身につく。みたいな。一ミリも知らん俺この歌。 一ミリもわからんないよ、俺、この歌。あのー、確かこんな歌詞だったと思います。あの、気まぐれみかんロードさんに申し訳ないけど、もうちょっと、もうちょっとメジャーな曲にしてくれ。一ミリも知らんわ、俺、これセイエース、シングルのやつ、全然知らんわ、こんなうん。セイエースとかやったらもちろん歌えっけどさ、これはちょっときついですわ。うん 俺も一応さ、作曲家なんでさ、どんな、どういう歌なのか全くわからないです。うん。うん。歌っているのは書いたらチャちゃ ちょ、チョキアッケードやって。うん。歌っているのは、志村司ささん <laughs>。それっぽい曲になってる、さすが師匠天才。まあ、これぐらいのことはできんとね、うん。作曲家とは言えへんでしょ。一ミリも分からん。こんな歌が存在したこと自体は俺知らん俺。うん。多分、年代的にはあっていいんやろ。ドンピシャなんやろけどさ。うん。もうちょっとメジャー、もうちょっとメジャーなやつにしてくれへんかな、ちょっと。うん。もう誰でも知ってるような歌にしてくれんと。 歌えないっす。うん、ええー、こんだけか。パチパチパチ。じゃあ、知恵袋終わり。